にご案内させていただきます。まもなく12時半よりベルーガの不思議な魚の食べ方を行っていきます。こちらのイベント、左側のこちらのガラス面で行っていきます。右側のガラス面からはご覧いただくことはできませんのでご了承ください。そしてこちらのイベント、座ってのご観覧をお願いしております。立ち見をご希望のお客様は一番後ろからご観覧いただきますようお願いいたします。そしてベルーガたちのお写真たくさん撮っていただきたいのですが、フラッシュが光るとベルーガたち驚いてしまうことがあります。フラッシュは光らない前提での写真撮影にご協力をお願いいたします。それではイベント開始のお時間となりましたので、早速ベルーガの不思議な魚の食べ方を行っていきたいと思います。皆様よろしくお願いいたします。ありがとうございます。それではまず今回イベントに参加してくれるベルーガたちについて簡単に紹介していきます。ベルーガは寒い北極周辺の冷たい海に暮らすイルカ、クジラの仲間です。体の色が白いことから白いイルカと呼ばれたりしています。皆様から向かって左側のモニターには3回目のベルーガたちのトレーニングの様子が映し出されています。さあ胸びれを振ってご挨拶をしてくれていますね。名古屋港水族館ではそんなベルーガたちを4頭飼育しており、今回のイベントではそのうちの2頭のベルーガが登場してくれます。今回登場してくれる2頭のベルーガ、実は親子なんです。それでは早速1頭ずつ順番に紹介していきたいと思います。さあ1頭目のベルーガがやってきてくれますよ。さあやってきてくれました。こちらのベルーガ、オスのベルーガで名前を未来と言います。未来は息子のベルーガです。誕生日は8月2日、現在12歳のベルーガです。そして先ほどうんうんとうなずいてくれましたが、いやいやーと首がよく動くんです。いやいやー。そして皆さん、未来の口にご注目ください。ブルブルさあいかがでしょうか。ベルーガたち、口元は柔らかい筋肉でできているんです。こちらよ、この柔らかい口元の筋肉、後でとても重要になっていきます。ミラ、こちらよ。さあこっちのお客様の前でもブルブル。さあそしてこの柔らかい口元の筋肉を使ったある特技があるんです。さあ未来の口元にご注目ください。よいしょ。さあ皆さん分かりましたか。ベルーガたち、この柔らかい口元の筋肉を使ってバブルリング作ることができるんです。よいしょ。こっちのお客様の前でも行くよ。よいしょ、行くよ。よいしょ。さあ上手にバブルリング作ることができました。未来です。さあ未来もとっても上手に挨拶することができました。戻ってもらいます。そして続いてはそんな未来のお母さんのベルーガにこちらにやってきてもらいたいと思います。さあお母さんのベルーガ、メスのベルーガで名前をグレイと言います。さあグレイやってきてくれますよ。こちらよ。さあグレイやってきてくれました。こんにちは。くるくる。グレイは体中に唐草模様のような模様があることが特徴のベルーガなんです。上手だね。よいよ。さあこっちのお客様のもとへと行きましょう。とっても真面目な性格で優等生タイプのベルーガなんですね。あ、グレイも上手に首を動かしてくれています。そして先ほど未来がバブルリングを披露してくれましたが、グレイには頭の上にある鼻から出すエンジェルリングにちょっと挑戦してもらいたいと思います。下がろう。こっちこっち。いいよいよ。見えてる。さあいくよ。よいしょ。さあいかがでしょうか。グレイとても上手に作ることができましたね。もう一回いきますよ。皆さんシャッターチャンスです。いいですか。いきますよ。よいしょ。とても上手に
作ることができました。グレイでした。とても上手に挨拶することができたので戻ってもらいます。さあ、いかがでしたでしょうか。ベルーガたち2頭の挨拶が終わったところで、ここから本日の本題に入っていきたいと思います。今日お話ししていくのはベルーガたちの不思議な魚の食べ方についてです。ベルーガたちは野生ではエビ、イカ、タコ、カニなどおよそ50種類から100種類もの生き物を食べていると言われています。またこの他にもイカナゴという魚を食べていることも知られています。このイカナゴ、少し変わった習性を持っている魚なんです。こちらのパネルを使って説明していきたいと思います。さあ、皆さん、こちらのパネルご注目ください。飼育員の手作りのパネルになります。ベルーガたち、何やら砂の底の方を見ていますが、この水底にはイカナゴがいます。ベルーガたち、砂の中に潜るイカナゴを食べていることが知られているんです。ですが、一体どのようにして砂の中に潜っているイカナゴを食べていくのでしょうか。そんなベルーガたちの不思議な魚の食べ方を今から皆さんにここで実際に見てもらいたいと思います。ですが、生きた魚と砂を準備するのは少し難しいため、本日は代わりに実験装置を使っていきたいと思います。それでは実験装置下ろしてください。さあ、飼育員の手作りの実験装置降りてきました。この筒の底の方にはイカナゴが入っています。もちろんベルーガたち、そこに口はつきません。一体どのようにして魚を食べていくのでしょうか。さあ、それではベルーガたちに来てもらいましょう。まずはじめに未来が来てくれるようです。さあ、どうでしょうか。早速未来食べ始めてくれましたよ。さあ、皆さん、ナイスリアクションです。さあ、一体どのようにして食べているか分かりますか。さあ、今吸ってると聞こえてきました。大正解です。未来の魚を吸い込んで食べているんです。さあ、すげーという声が上がっています。ですが、すごいのはまだ半分だけなんです。実はその前にもう一つある行動をしているんです。あ、空気出たと聞こえてきました。大正解です。実は吸い込む前に空気を吹き出しているんです。空気を出して舞い上がってきた魚を吸い込んで食べているんです。水を吹きかけてですね。ちょっと失礼しました。未来、気が済んで戻っていきましたので、グレインに来てもらいたいと思います。さあ、グレインもやってきてくれました。さあ、水を吹きかけて舞い上がってきた魚を器用に食べてくれてます。器用に食べてくれていますね。ベルーガたち、口の中にはおよそ30本から40本ほどの歯が生えていますが、この歯は使っていません。すべて魚を丸飲みにして食べています。一体歯は何のためにあるのかというと、獲物を捕らえるときに使うと言われているんです。さあ、グレイも気が済んで戻っていきました。少しだけ魚残っていますが、ほとんどないので、実験装置は上に上げてもらいましょう。さあ、皆様、いかがでしたでしょうか。ベルーガたちはこのように水底にいる餌の生き物に向かって水を吹きかけて、驚いて出てきたところを吸い込んで食べているんです。さあ、今皆様から向かって左側のモニターにも映し出されていますが、このように水鉄砲のように水を吹き飛ばしたり、スプリンクラーのようにくるくると回転して水を吹き飛ばすこともできるんです。さあ、トレーナーと一緒にスプリンクラー披露してくれていますね。さあ、下ではたくさんの爆笑が起こっていますね。さあ、ここまでベルーガたちの不思議な魚の食べ方紹介してきましたが、そろそろイベントも終わりの時間が近づいてきました。
最後にこちらに未来に来てもらって挨拶してもらいたいんですが、本日せっかくたくさんのお客様にお越しいただいていますので、少し皆さんにも参加してもらおうかと思います。未来がここに来たら私がせーのと言いますので、皆さん両方の手を未来に向けて振ってみてください。いけますか？じゃあ行きますよ。さあ未来お願いします。さあ未来来てくれますよ。さあ皆さん未来の目を見ていきますよ。せーの、バイバーイ。さあ未来上手にムサビ振ってくれていますね。大成功です。これでイベント終了とさせていただきます。皆さん最後までご覧いただきありがとうございました。未来上手に挨拶することができました。バイバーイ。それでは戻ってもらいます。それでイベント全て終了になります。皆様最後までご覧いただきありがとうございました。ありがとうございます。この後も中江港水族館ではさまざまなイベントをご用意しております。ごゆっくりお楽しみください。